ツイキャスが。ディナーだけの嬉しい誕生日特典、詳しくは934-3445焼肉パラダイスキングコングまで。それまでは謎に包まれた。教えてください。はい。ブーラ君がいる。祭りの時天ぷらがもらえる。やっぱり天ぷらかな。でチョコレオ小塾クラス生と高校2年のゆずかです。中学3年生のカホです。同じく中学3年生のリンです。ゲストさん、はい、ゲストさんはまだまだまだ、まだ、はいはい、すいませんでした。はい、はい、この番組ではカルチャースクールレオの小塾クラスの生徒が中心となって小中高生の今をお届けします。そして本日はゲストが来てくれています。はい、これから紹介しますよ。はい、舞台クリープの出演者ゆう先生とかなこ先生です。イエーイ。はい、こんにちは、りゅうです。よろしくお願いします。こんにちは、シンガーソングライターの牧かなこです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、プロフィール紹介していきたいと思います。ちょっと本当に緊張してます。頑張れ。リュウ先生はボーイズボーカル&ダンスユニットエイスオブチームのメンバー、そして、はい、かのこ先生はシンガーソングライターとして県内を中心に活躍中です。はい、そうです。エイスオブタイムです。すいませんでした。そんなリュウ先生とかなこ先生と一緒にお送りする本日のトークテーマは日焼けです。メールの宛先は761@fmkoza.jp もしくは FM コザホームページのメッセージホームからよろしくお願いします。お願いします。お願いします。はい、ラジオネームも分かりやすく書いてくださいね。ツイキャスからのメッセージも大歓迎です。イエーイ。この番組はカルチャースクールレオ民宿レキオダイニングコーの提供でお送りします。それではチョコレオ2年生46次元目、始まり始まり。声優になりたい。韓国語をマスターしたい。ヨガを習ってみたい。英検に合格したい。そんなあなたの夢を応援します。沖縄市330沿いカマラバス停前、カルチャースクールレオ。ダイニングコウ、それは素材を贅沢に味わう本格ダイニング。女子会プランや記念日にぴったりのスペシャルコースもありますよ。チタン交差点から上向け 200m、 おしゃれな大人の空間、ダイニングコウ。辻にお茶を出されてよ、チャンスがや。おじさん大丈夫？民宿レキオがあるじゃん。月々35,000円で泊まれるってさ。民宿だから光熱費もないし、無線LANがあるからインターネットもできるんだって。はや、安心、パソコン買わんとだね。そこ行くとこなければ民宿レキオ、098-965-1682まで。はい、じゃあ、じゃんじゃん行きましょう。
はい、お二人は今月の20日と21日に行われる、はい、クリープという舞台に主演されるんですよね、はい、そこで、はい、質問いいですか。はい、どうぞ。まずこの舞台のストーリーはどんな感じなんですか。はい、今回の舞台はですね、はい、高校生4人が中心となった青春群像劇となってまして、いじめられっ子、そう高校生いじめられっ子といじめっ子がひょんなことで仲良くなって、さまざまな葛藤を抱えながらも音楽を通して仲間との絆を強くしていくっていう物語になってます。へえ、はい、気になるね。楽しそうだな。楽しそう。じゃあ練習内容とかはもうそういう感じですか。なんか、はい、そうなんですよ、はい、練習内容はですね、はい、清高さんという演出家、はい、という方を中心として教わっているんですけど、はい、みんな和気あいあいと和気あいあいですね、楽しんでいて。でも和気あいあいかな。でもちょっと和気あいあいの意味わかる。わかるよ。どういう意味どういう意味、どういう意味わかんないから聞いてんの怖い怖い。なんかね、和気あいあいとまあ楽しんでいるんですけど、まあ、練習が始まればスパッと切り替わって、はい、空気がガラッと変わります。そんなメリハリのある練習。そうなんです、はい、なんですね。すごい。ズバリこの舞台の見どころは。見どころはですね、今回音楽劇ということで、その劇中に歌を歌ったりであったりとか、そのダンスをしたりとか、いろんなパフォーマンスとかも見れるので、その普通のそのただお芝居をしてるだけじゃなく、そういったそのパフォーマンス、エンターテインメント的な感じで見れるのが見どころかなと思っております。めっちゃ握手してくれ聞こえないけどね、ラジオの向こう側にはいや今日は本当にゲストも来て、はいはい、もう早速ツイキャスメッセージ来てるんですよ。おペコムズさんからはヤッホーって来てます。おヤッホー、いい挨拶で、ゆい先生、あ、ゆい先生から今も来たんですけど、その前のメッセージは、カホなんでそんなに緊張してるのバレてる、なんでバレてる、バレてる、なんか、ね、ね、ほら、緊張ってね、うん、するもんです、はい、はい、あと、それと、ゆい先生からゲストにメッセージ、おりゅうくん、かのちゃん、ようこそチョコレオへ、美男美女や、おー、めっちゃ褒めるやん、嬉しい、めっちゃ、めっちゃ美人さんと、そうです、イケメンさんでちょっと、眩しくて、みーみー、そう、昔の言葉で言っても、まぶいっていうまぶい、魂の方じゃなくて内な口でまぶい魂なんですけどね眩しいですね、はい、眩しい輝いてるね。あ、ではでは早速潰されちゃった切るよ、そこも拾わないでいただきたいですはい、今日はラジオは、ラジオじゃねえ、間違えた、メッセージが届いています。はい、ラジオネーム沖縄大好きさん、ありがとうございます。ありがとうございます。チョコレオのゆずかちゃん、かほちゃん、りんちゃん、ゆい先生、塾長、 FM 小座の塩素さん、ゲストのお二人、こんにちは。先週、あ、こんにちはこんにちは先週皆さんに会えて嬉しくてドキドキしつつ楽しい時間を過ごせて、よっしゃラッキーと感じた恋塾クラス生徒、高校3年生ではなく、ではなくではなくでしたけど沖縄を愛する沖縄のラジオリスナー、チョコレオネーム沖縄大好きです。早速のテーマ、日よけ。そうそう、この時期、暑い時期になるとね、車の中も暑くてムシムシするから欠かせないよね。ではなく、ではなく日焼け、日焼けですね、日焼け対策ですか。学生の頃、渡嘉敷島のキャンプに行った時は日焼け止めクリームを持参してました。というものの、はい、太陽が出て外も暑かったのもあり持ち歩いてましたが、結局日焼けしました。ですよね、ですよね、なので、みんなは日焼けしたことあるかな。でも日焼けしてる人って健康体って言うけど、いい感じに日焼けしてる女子って魅力的のような、おーっと、なんでもなんでもないでは最後まで放送ちばりよ。あ、ゆずかちゃん、ゆずかちゃん、はいはい、呼ばれてます。はい、え、りんちゃん、りんちゃん、はいはいはい、かほちゃん、かほちゃん、はい、ゆう先生、ゆう先生、はいはいはい、かのこ先生、かのこ先生、はいはいはい、えんそさん、えんそさん、はいはい、そしてそして外にいる塾長、あれいらっしゃらない塾長がいない、塾長なんて呼びたかっただけ
ちゃんちゃん、ちゃんちゃん、ちゃん最後噛んでしまいましたが、そういうあのラジオ、ラジオじゃねえや、メッセージありがとうございました。ありがとうございます。言ってユースネにも緊張してるよね。緊張してまーす。みんな緊張してます。みんな一緒。塾長今外に。やっと来た。塾長出てない、残念。手振ってます、ピースしてます。でね、今日のトークテーマ、日よけではなく、日焼けですけど、はい、やっぱね、沖縄ですから、紫外線きつい、夏で敵といえば、暑さと日焼けですよね。そう、日焼けなんですけど、あの、リュウ先生とかなこ先生は、あれですよね、もう日焼けとかしてなさそうな肌してらっしゃるというか、真っ白ですね。僕実は最近めちゃくちゃ焼けちゃってね、リュック焼けてるよね、最近焼けてきてる。普段、本当は白いんですよ。今以上に白くて、でもちょっと役柄的に今回の、あんまり日焼けしてるキャラクターではないので、あのもうちょっとしっかりしたいなって思ってます。役作りのために。はい、あの控えめな人なので、ね、控えめな、そう控えめな。でもかのこ先生すごいあれですよね、白いですよね。あわ、嬉しいです。対策してらっしゃるんですか。あれだもんね、1日3分しか外出ないもんね。何引きこもりキャラ。いつから引きこもりキャラ。今日珍しいね、そうな、外出てるの。結構いい。いや、あのね、あのですね、はい、あの日焼け止めめっちゃ塗りたくって、毎日日焼けしないように頑張ってます。素晴らしい。やっぱ天敵ですもんね、日焼けは。そうですよね、見習いたいですね。でも1ヶ月に1本とか使っちゃうレベルのあれですか。あのですね、はい、あのね、めっちゃ買い込みます。ワンシーズンごとにお気に入りの日焼け止めを買い込んで。どういうこと。でも日焼け止めって、買って持っててもつけるの大体忘れる。あ、落ちで、落ちで、私はよく焼けるんですけど。すごいわかります。すっごいわかります。それは焼けるのは大丈夫なんですか。大丈夫なんですか。ね、焼けるの嫌なんですよ。焼けるの嫌なんで、夏でもジャケットとか着てたりするんですけど。着てたり、焼けるもんはでも焼けますよね。そうですね、どんだけ着込んでても焼けるもんは焼けるんで、焼けちゃう、しょうがない。でもなんか夏休み明けとか、なんかプールの時とかすごいくっきり焼けてる子いるじゃん。なんかそういうの見たら、あ、元はもうこれぐらい白くてすっげえくっきりや、どんだけ焼けたんだ。すごいある。確かに日焼け跡っていうのがね、残るじゃないですか。靴下だったりって残ってて、靴下外すとすっごい足元白いみたいな。ダサい焼け方のやつ。ダサいやつだよね。あれもう、学生のうちは似たような長さの靴下しか履かないので。すごい日焼け跡が残るんですよ。あれはね、もうどうしようもなく嫌ですね。それはもうこの二人に見習って。あの日焼け止めたっぷり。そう1日5本は使い切ってください、ね、やばいっすね。めちゃくちゃ日焼け止め臭くなっちゃう人。もうむしろ家から出ない方がいいのでは。家に。あ、でも夏はね、暑いからね。でも夏休みだから家に引きこもったりする。あ、そうですね、家に引きこもってばっかりですね。やっぱ焼けたくないんで。あ、焼けたくないんですよ。俺焼けたくないけど海は行きたいよ。おー、でも海めっちゃ焼けませんか。そう。でもまだ今年1回も行ってないけど。あれ、ぜひ海へ。残りの夏は海で。はい、もう毎日行きたいぐらい。海どこが好きなんですか。海のどこが好きかって、あ、まずあの青さと、泳いで気持ちいいし、あと波の音と、あと波打ち際のサンゴがジャラジャラしてるの。あ、結構ロマンチック。ロマンチックだな。私海に行ったら絶対あれあります。ナマコにいります。あー、触れるんですか。どういう海に行ってるの。普通の海にいる。いる。なんかね、遊泳できないところに行ったら、はい、インチキしたん。ちょっと噛んじゃったけど。いっぱいいるから。なんかナマコを触るのめっちゃ好きで、水族館とかにもよくナマコ触りに行ってます。あー、出しません。ブニュッつったら出します。いいよね。
出します。白いのが出てきます、あれ肌についたらすごい落ちにくくないですか、白いのですか、あそれはついたことないんですけど、あら私だけやった経験があるんですか。そもそもなんでみんなナマコが触れるんですか。ナマコいないから、うん、そうそうそう。でも最初触るとき結構躊躇しましたね。そう、ぬるぬる、あ確かに、これ触っていいものなのか、ぬるぬるっていうかムニムニじゃない、ムニムニでも意外と硬かったりするんですよね。あ確かに、硬いやつもいるし、イメージイメージ柔らかいのかなと思って生子っぽいよ。でもなんかいや、あれどこが変わるんですか。褒め言葉です。どの辺が生子っぽい、それえ、それどれどれ今の生子みたいだよ。よくわかんない。え、でもなんかそんな美女に触られたら生子もさぞ嬉しい。あらららら、お上手ですね。いや、はい、ツイキャスからの、はい、ゆい先生からメッセージ来てますよ。お日焼けは女の敵、最近は飲む日焼け止めっていうのも出てるんだよ。そうなんだ、みんな知ってる。日焼け止めって飲むの。中からも予防するんですかね。なんか周りのモデルさんとか結構飲んでる人多いかも、飲む日焼け止め、あ、でもメラニン的なんかビタミンC だっけな、うん、何かを取るだけであの色がすっごい変わるらしくて、うんうん、なんかなんだろう、保湿だけじゃなくてビタミン剤とか飲むだけでも、うんうん、色がワントーン白くなったりするらしいですよ。そうなんだ。あ、ゆい先生から一粒飲んだら4時間持つのって、あ、もうちょっと日焼け止めブルゾン風に読めばよかった。お願い、もう一回聞きたいかも。いやいや、ちょっとカホがやるんかい。確かに。ブルゾン好きなの？意識してない。やれって言われたんで。あ、見たいかも。あ、見たい。じゃあもう一回読む？それ35億って言って、うん、あ、じゃあ35億って言ってそのちょっと前から聞きたい。ちょっとみんなから。ラジオ終わってから、はい、あとで音楽流してもらって多分ね、多分ですよ。じゃあご期待ください。多分ですから。日焼けから話がそれてしまいました。日焼け本当に沖縄だから余計ですよね。ですね。でも焼けたいって人もいるよね、逆に。あ、日サロ行く人。確かに。うん、そうですね。塾長とか真っ黒じゃないですか。うん、ああ、本当だ。例えるのは塾長が一番いいね。ゆい先生と並んだらさ、例えると南極大陸とアフリカ大陸だもんね。例え方。例えが。なんかちょっと俺には難しかったけど。じゃあ自分が簡単に言いますよ。オセロです。あー、わかりやすい。わかりやすい。わかりやすい。ねえ、だからね、ちょっと個性的な例え方でしたね。なんちゃってっていう。まあ本当にね、日焼けはね、辛い。対策とかね、やっぱ必要。あの、私おすすめの日焼け止めが、うんうん、あの、アネッサ。アネッサの日焼け止めがすごいおすすめで、うんうん、あれなんかさらっとするんで、あの日焼け止めをつけた感がないんですよ。あ、ベタベタしない。そうそうそう。だから、まあ、夏休み入ってクラス会とか外でやったりするんですけど、うん、そういう時にやったりしたら、あれは本当におすすめです。みんな使ってみて。中学生のおすすめの日焼け止めはこれだそうです。皆さん、はい、おすすめです。そっか、中学生なのか。若いよね。中学生です。大人っぽい。あら、だって俺と2個しか変わんないもん。え？今ドン引き。皆さんスルーしましょう。聞かなかった。あれ、あれ、あれが鳴りました。今日は告知が多いから。あ、なるほど。はい、時間が全然足りないですね。早口言葉タイム、イエーイ。得意。本当に。はい、得意です。大丈夫です。今ハードル自分で上げましたけど。今日の早口言葉はアンドロメダザだぞ。言えてたかな。メダザだぞ。お、メダザだぞですね。イントネーションも気をつけていきましょう。じゃあユズネネからどうぞ。じゃあ自分からこう回していきますね。はい、はい、いきます。アンドロメザザザゾ。メザザザザ。アンドロ。びっくりした。じゃあちょっと飛ばして、リュウセイさんお願いします。俺やるやる。あ、なるほどね。締めで、うん、見えますね。あ、どうぞ。あ、もう言っていいの？あ、もういいですよ。せーのとかが欲しいかも。あ、せーの、アンドロメダダダゾ。だが多いダメやん。塾長
が塾長がなら悩んでいらっしゃる。ダメか。じゃあはい、かのこ先生お願いします。はーい、いきますよ。はい。アンドロメダ画像。ハードル上げたのに。ハードル上げたのに。なんもじゃん。そう。いきます。アンドロメダ座だぞ。イントネーションがどうだ。お、これは。おお。ギリギリ。じゃあはい、ラスト。ラスト締めてね、締めてね。任せろ、任せろ。うん、ブルドン風に。頑張れ、頑張れ。いいでしょ。はい、頑張れ。アンドロメダ座だぞ。お。おドヤ。おお、すごい。素晴らしい。ドヤ。趣味早口言葉。ちょっと趣味。なんかそんな感じ出てたよ。じゃあ今日は2勝3敗。あ、そうですね。2勝3敗。2勝3敗。はい、残念でした。でした。はい。そろそろお別れの時間が近づいてきました。早いな。はい。今日はクリープのテーマソングに乗せてお知らせをします。はい。ありがとうございます。まずは龍先生、かのこ先生お願いします。はい。はい。今回ですね、私たちが出演する貧困不登校児童支援チャリティー音楽劇クリープが8月20日と21日の2日間美浜にあるライブハウスモッツで行われます、はい、はい。時間がですね、2日間とも15時と19時からの計4回公演となっておりまして、チケットは一般2,000円、高校生以下は1,000円、中学生以下は無料となってます。無料です。はい。でチケットのお申し込みやお問い合わせは098-943-0477 098-943-0477、もしくはクリープ音楽劇で検索してください、うん、はい、はい、そしてもう一つ、私たちとゆい先生も一緒に出演する舞台が9月にあります。腰抜け男ども、義理と人情は女が見せてやるというタイトルでかっこいい9月と2日と3日2日間沖縄市民小劇場アシビナーで行われます。時間は2日が19時から、そして3日は13時からと17時からの計3回公演です。歌あり、ダンスあり、アクションありのコメディ作品となってます、こちらもぜひぜひ見に来てください。そして来週はなんとこの腰抜けの演出家でもある東さんがこのチョコレオになんとゲスト出演してきてくれますので、どうぞお楽しみにしてください。楽しみだ。楽しみ、ゆるいなゆるい、はい、そして声塾クラスではただいま生徒を募集中です。はい。将来声優やアナウンサーなど声を使った仕事に就きたい人から、自分らしい声を見つけたい人、人前で喋る自信をつけたい人まで、声に興味がある人なら誰でも大歓迎。レッスンは毎週土曜日の午後1時から1時50分です。詳しくはカルチャースクールレオで検索してください。一緒に楽しく勉強しましょう。イエーイ。俺もいけるのかな。どうぞどうぞ。ぜひぜひ。やった。そして次回のトークテーマは宿題です。長い夏休み、宿題は終わりましたか？ちょ、何言ってるか分かんない夏休みならではの自由研究や図画工作などの思い出話をどしどし送ってくださいね。はい、はいはい。それでは来週の午後4時30分からまたお会いしましょう。この番組はカルチャースクールレオ、民宿レキオ、ダイニングコーの提供でお送りしました。今週のお相手は、ゆずかと、かほと、りんと、そしてゲストの、エースオブタイムのりゅうと、シンガーソングライターのかのこでした。まだねー。バイバーイ。バイビーって言っちゃった。人と話すことをいつやめたんだよ。見かけだけでしか人を好きになれない君。恋人は恋人たくさんだってさ、損得だけでしか物が見えない君。それ多分だよ多分だよ、そうかもよ。君ら人間なんだろう、人間っぽくないよな。僕の知ってるのとは違うみたい。バカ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 
バカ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 君は弱いもの踏みにじることでしか劣っているものを嘲笑うことでしか優越感に浸れないんだってみんな知ってるよ君はバカだから気づいてないだろうな勝てない勝負に挑んだ無駄かもしれない約束守った意味ないかもしれないけど泣かずに笑った大嫌いなやつを助けた大好きなやつを突き放したバカはバカでもそんくらいのバカがいいなバカバカ